踏切内では発進した時の低速ギアのまま一気に通過する。さてさて、正解は丸です。設問の通りです。低速ギアというのはマニュアル車の1速ギアや2速ギアのことを指します。また一気に通過というのは途中で止まらないようにという意味で、急いでとか速度を出してという意味ではありませんので注意しましょう。